はい、こんにちは。日本改革党、靴沢です。大久保様、和弘様、ご支援ありがとうございました。ありがたく頂戴して、政治活動資金と、河野太郎裁判費用にさせていただきたいと思います。NHK、大阪の5世帯に対して、未契約割増金訴訟、を起こす。昨年11月の都内の3世帯に続き、2件目、次は名古屋。次は福岡とか、順繰りやっていくつもりでしょうか、見せしめ的なもので。今月14日、都内1世帯に支払い命令判決が出ていると、いうことで、まあ、単なる請求訴訟ってなっちゃって、裁判所の方でもですね、事務的に処理してるんでしょうか、世論です。与党が脱税する国民に、与党が脱税するのに国民に義務付けのはおかしいよ。テレビとか昭和かよ。よくある見せしめ裁判だな。どういう属性が提訴されてんのこれ。官と民と悪いところを煮詰めたような組織。テレビなんか捨てれば。早く公務員準拠の賃金にせえ。親元離れてからテレビなんか一回も買ったことがない。インターネットのみが最強であると。現在割増金を払ってしまった方、もしくは現在請求され中の方を探しております。つまり割増金請求された方ということでいいかな。払っちゃった払ってないは関わらず、ご連絡いただけると幸いであります。そういう方を知ってる方は私が探しているって教えてあげてください。協力していただいた方に謝礼させていただいていただきます。猛烈に探してます。割増金請求された方、皆様ご協力よろしくお願いいたします。報道ではですね、受信料に加えて受信料の2倍に相当する額を請求できるとなっていてですね、合計で3倍払うのかって誤解させるような報道をしていますが違います。どういう人がそもそも請求されるんだ割増金を。邪魔表示を消すために NHK に、邪魔表示を消すために NHK に住所と氏名連絡しちゃった人です。で、邪魔表示消してもらった人。そっから数えてですね、NHK に、そうするとテレビがあるな、この人に違って、確実に把握されるわけだ。これ裁判の未契約訴訟っていうのが前ありまして、これの証拠にも使われてますんで、まあ確実なんですよね。でね、その電話しちゃってから、契約するまでの期間、例えば3ヶ月だったらば6ヶ月分、払うようになると。そこからは契約してからは通常の受信料払うようになりますから、3倍払うっていうのは嘘であります。邪魔表示消してくれって連絡してから3ヶ月後に契約した場合6ヶ月分払う、4ヶ月後に契約した場合8ヶ月分払うようになる、払わないと請求訴訟される、こういう風になっております。ですんで3倍払うは嘘ですんで、信じないください。割増金支払い命令だし裁判所も間違ってんですけど、割増金には重大な穴があります。割増金を払ってしまった方のご連絡お待ちしております。重大な穴があります。探してます、実際の被害者。私テレビないんで被害者になれません。なりたくてなりたくてしょうがないですけど、テレビかかななんて一瞬思ったんですけど、どうなんだろうね。京都大学理系女子学生を増やすため工学部に24人理学部に15人の女子枠を設置すると発表。現在の女子率は工学部 12.6%、 理学部 7.9%、 8%、 12人に1人ぐらいしか理学部は女の子いないのか、京大はという話ですね。世論です。男女差別枠、女性枠、能力と性別関係ないだろう、京大終わったな、ただの女尊男卑、女枠って普通にずるいのでは、女を優遇しないといけないって男差別じゃん、フェミが望んでいるのは平等ではなく優遇、心は女と言って受験すればいいだけ、京大は国立の中で最も赤い、日本衰退の原因はフェミズム、本来入れるはずだった優秀な男が入れなくなる、女性は24人入れなければならないって決めちゃうと優秀な男子受験生が弾かれる事態が発生しますよ。これ、受験内容や
合格条件を男女同一にし、不公平をなくすことに注力すべきなんだよな。同一条件で競った結果を受け入れるべきなんだよな。男女比はこれこれって決めんなって話。結果平等って言うんですよ、そういうの。結果平等。男女比はこれこれ。女子は何人って決めちゃうの。結果平等って言うんですよ。機会平等は善であります。機会平等っていうのは、なれる、合格できる機会は平等に、同一に、試験内容は同じく、採点も同じく、機会平等。これが分かってる自民党議員がですね、高市さん、他数名ぐらいっていう情けなさ。でね、野田聖子とか、何、あの辺の、バカな議員は、何、クォーター制とか言って、女性議員 25% にしましょう。稲田とか、バカな方、頭悪い人ら、議員3割は女性になって決めちゃうと、当選女性よりも票数多くても落選するっていう男性候補、必ず現れますよ、これ。下駄剥がせんだからさ、こんなの単なる差別でやるべきではないですよね。根拠なき礼遇だけじゃなくて、根拠なき優遇も差別なんですよ。優遇される人ら以外は、礼遇されてるってことになりますからね。相対的に礼遇されてるってことなんだから、優遇されてる人以外は根拠なく礼遇するって差別でしょ。理系女子学生を増やすため、女性議員を増やさないと。女性経営者を増やさないと。何のために？そもそも。何のために？これやったらどういう利益があるのか、明確に説明できる人いるんですかね。はなはだ疑問の謎ムーブなんですけどね。フィンランドでですね、上場企業の役員は3割女性じゃなくちゃいけない。あ、ノルウェーだっけ？ノルウェーで、そんなことやったらですね、企業の成績ガタ落ち。で、42% の企業が上場資格満たさなくなっちゃって、業績悪化して、で、名義貸し横行。とある女性が役員ってして、役員名簿に書いてあるんだけど、仕事はせずに、まあ、男が代わりにやってるみたいな、名義貸し横行してるそうであります。何のために？女性増やしたらなんかいいことあんの？利益は何？得あるの？全体として良くなるの？っていうのを明確に説明できる人いる？いないじゃない？謎じゃない？これ。茨城県内を中心に空き巣118件、被害総額2500万円を働いていたベトナム人3人組窃盗団逮捕。主犯格グエン・バン・ハイ39歳ら3人は同居していた、生活費のためにやったと供述。窃盗団ですね、グエン、世論です。ありがとう自由移民党、もともと犯罪しに来たんじゃないのかこいつら。勝ち合ったら強盗団に早割り。これおっかないですね。空き巣に入って家の人いたら脅して殴って、強盗する。失踪した技能実習生が生活費稼ぐとしたら犯罪しかないからな。まあ不法滞在者雇うと、ダメですもんね。自民党と雇用企業が賠償しろ。果物盗むより効率いいから。3日に一度空き巣やってたのか。すげえ、勤勉ですね。なんかすごい勤勉なんですけど。外国人を雇い入れた会社は保証人として責任を負うべき。売国自民党の結果、住民と鉢合わせしたら平気で殺しそう。実習生で来日、嫌になって失踪、そのまま不法滞在、食うためにせっせと空き巣ってパターンでしょうかね。昨年はなんと9000人の実習生が失踪して、そのまま不法滞在になってるからね。不法滞在者25万人以上に増やしてくれた自民党の、移民政策のおかげですね。外国人を入れると漏れなく治安が悪くなるっていうのは世界各国が証明してるのに、次は基金まで創設して外国人を増やしたいっていうのが自民党ですよ。自民党の議員どもはですね、自分や自分の家族に被害が出ないと推測とか予想とか一切しないんだろうな、できないし。自分の子供が殴られてね、目が覚めた川口の自民党議員いましたね。クルド人に自分の子供殴られて、こりゃいかんって目覚めたって。そうでもしないと目覚めねえんだろうな、自民党のバカどもは。
今年2月の消費者物価指数は前年同月比プラス 2.8%、 ただし価格変動が激しい生鮮食品はプラス 5.3% なんで、体感物価高は 2.8% 以上になりますね。世論です。スタグフレーション真っ只中、再エネ賦課金やめろ、中小で業績上がってるところなんてほとんどないんじゃない。光熱費が倍になった。日清焼きそば一袋200円、来月から再エネ賦課金が値上げするので電気代も上がる。惣菜半額待ちする人の気持ちわかるわ。家計圧迫して余計少子化に。この物価高はロシアの侵略のせいで、決して消費が旺盛で、値段が上がったっていうんじゃないのが引っかかりますね。どうしてもね、景気本当にいいのかって話。物価が 2.8% 上がったら賃金を 2.8% 以上上げてくれない企業はですね、実質賃下げしてるってことになりますね。物価 2.8% 上がったけど、給料据え置きなっていう企業は実質ね 2.8% 賃下げしたってことになりますね。同様にですね、大卒限定で募集しておきながらよ、社員の子供を大学に行かせられる給料を払わない企業は社員の人生盗んでると思ってるんですけど、いかがでしょうか。それ社員の人生盗んでないか、労働力の再生産に貢献してないっていう、社会のお荷物だ、社会にただ乗りしてんだこいつら、足引っ張り企業だって言うんで、亡くなった方が社会のためだよな、こういう連中は。その他のニュース、消費者庁、今後は満足度ナンバーワンとか根拠は確かでない景品表記を厳しく取り締まると発表。そういえば満足度を測りようがないし、リピート率ナンバーワンっていうのも他社のリピート率の数字お前ら全部分かってんのかって話だから、言ったもん勝ちですよね。楽天とジャパネットには溢れてますね、こんな騙し嘘くせえ表記。フジテレビ、水原一平通訳の実家に突す、父親を直撃し、知らないよ俺はという映像をゲットだが、そりゃ知らんだろ、もうやめろよ実家とすとか、地に落ちていた評判をさらに地面にめり込ませて事なきを得ました。得てないんですけどね。どこでも突撃し、品質を買っていた昭和のテレビから何も進歩してないんだなこの人らね。電波少年ってアポなし突撃のよくありましたけれども、もう今時流行んないよそんなの。私が生きてるうちにフジテレビの倒産が見たいものであります。テレビ朝日、大谷翔平の顧問弁護士事務所にアポなし突撃、ニューヨークにあるです。応答はありませんでした。こいつら日本の恥、アメリカなら撃たれても文句言えないぞ。世界に迷惑かけてんのか。こちらも昭和なことやってますね。だからマスゴミって言われるんですよね。だが大丈夫、テレ朝にですね、低下するような信頼はもうない。もう低下しくって地べたにめり込んでんで、もう低下しようがないんで大丈夫です。何が大丈夫なんだか。昨年の個人金融資産合計は2141兆円で過去最高。2141兆円を1億2400万人で割ると1726万円になりますけれども、平均年齢50歳の999人の集団に10万50歳のデーモン閣下が1人混じると、平均年齢は150歳になるので平均はあまり当てにならない。これデーモン閣下理論って言うんですけど、こういう場合は平均値じゃなくて中央値が知りたいですね。一人で何千億円も持ってるような人が平均を押し上げてんでしょう、どうせ。平均的な4人家族がですね、一人当たり1700万円、金融資産7000万円持ってるわけもねえよね。内訳は、現預金1127兆円半分以上、株式276兆円、信託106兆円などで現金が圧倒的に強すぎる。現金の3割は株を買えみたいな法律できるぐらいじゃないと、日本人の現金信仰は多分永遠に変わらないと思います。これは私、古来から災害が多いからじゃないのかなって思ってるんですけどね。ある日突然企業も社会システムも何もかも崩壊する、津波で流される、続きやっぱ現金ですよね。今は株も全て電子になってますからね。紙の株券の新規発行今時ないでしょ。日本端子のようなですね、河野一族の11人が全部の株持ってるような会社じゃない限り、紙の株券って存在しなくない？土地を入れない金融資産で2000兆円以上なのは驚きました、私。都内のね、古い一軒家住んでても、場所によってはですけど、土地も持ってれば資産1億円とか超えちゃいますからね。土地
で土地も含めたらいくらなんだろう。土地はまあ評価額がコロコロ変わりますから当てにならないかもしれないですけれどもね、驚いた。でもこういう場合は平均値じゃなくて中央値知りたいよな。皆さん、金融資産いくらぐらい持ってんのかなって思いますけど、庶民はせいぜい100万円とかじゃないの？赤ん坊からお年寄りまで平たくならすとさ、せいぜい、まあ4人家族で400万ぐらい持ってんのかな。ゲスの勘繰りやってますね、私もね。チャンネル登録よろしくお願いします。あと NHK 割増金請求するって方探してます。謝礼差し上げます。よろしくお願いします。デトックスジャパン。